雨の日は嘘のように。お願いします。お願いします。皆さんこんにちは。 SCP アークです。今回は約1年ぶりの復帰となる福岡北九州にあるバギランに行ってきました。新しい場所でのニューフィールドです。動画の更新も久々です。ついに乗した。まあその間ボリビアに特殊な任務に派遣されていました。寮のこと見よって絶対見てるちょっとしょんぼりした巨大な組織に苦戦し、いいじゃないか。厳しくも任務遂行しました。いいいだろう。やー辛かった。フレンド募集と、まあ当日はサバゲー日和で気分も晴れやか、気持ちよかったです。サバゲー最高。では新フィールドに期待してスタート。どっからなん？スタートした？まっちゃん、その前におったような右前。だいぶ向こうやな。左に動いていきよう。こっちに流れていきよう。だから俺ら裏からトリを感じたので。そうやね。裏回る？丸いやつ。こう回り込もうか。こっち2名こっち入ったらしいです。後ろ俺の正面に。いいね、この癖の体勢いいね。まっすぐそうだよ。完全に狙われそう。
味方がおる。こっちおらんよね。おらんのならもうその櫓まで行こうかな。ちょっと待って、どこおる？正面よね。2人おる。あ、いた。優しくさ、ここをさ。全然気づいてないんだこっちに。こっちのか。相当気持ちいい。わからんよ。これもうみんな終わり舞台。かな。T スタート。あ、怖えでもなんか怖くない。あ、おったおった、もう正面おる、正面おった。回った回った、こっち回った回った。うわ、反対向き打ち切らん。うわ、ロックされそう。あ、いったいった。はい、復活。まっちゃん、こっちに来よう。さて、ブッシュであ、いた。うわっすごい天気。回転してそのまま死ぬパターンやね。
最後までご視聴ありがとうございます。またの更新を楽しみにしてくれると嬉しいです。それではバイなら。